メタ並んで。10メーター。5メーター。うわー、恐ろしい。こっちの国へ来たら。眠いなや。下走ってのんびり歩いてるのして。まさかこんなに起きること思わないよね。各席ねえの、各席平等に各席ねえの、下に人いっぱいいて全然わかんないんだ、騒いでる。各席ないの平等に。そうですね。そこのとこまでほら水来てんだよ。うわわわ、恐ろしい。あら。あれ、ほら来た。うわー、こっちのジョッキ。すごい、なんか今ほら、すごい。だからほら、あれでかい壁みたいになってる。あそこボードで止まってもらえるよ。揺れてるし。違う、屋根軒下まで水あるんじゃないか。いや、あれ流されたんですよ。流され潰れたんですよ。実はもう全部流されたんですよ、夏とかで。まだいいです。木が倒れてきてる。あそこまで波来てる。木が倒れてる。あそこまで波来てるわ。どんどんあれ波来てるの、あそこ。木が倒れてきてる。おお。この辺まで来る。あれ波がね、もう全部黒いの全部そうですよね。来てる。この辺まで来ると思う。いやー、全然好きやね。ならないよね。あ、本当だ。あ、もうあの辺木が全部なくなった。
来てる。この辺走ってる車とかが走ってる。あ、来た来た来た。うわ、すごい流れてる。あそこまで来てる、あそこまで来てる、あれあれ。車危ない。あんなところに来てるかよ、おいおいおい、すげえよ。ああ、家が全部。ああ、電柱がなぎ倒されました。あれあれあれ。ああ、家が。これお家全部流れちゃってる。これ。雨でこれ流流れてるされてる。じゃん。車大丈夫か。ここでいっぱいが大丈夫だ。もし長松市の4階から見てて、結構近くまで津波が押し寄せてきてるんで、多分一回ちょっと注意した方がいいかもしれない。そこまで。これ絶対風で家が流れてる。家とかもするんだな。すごい、そんな買いますよね。山下の人も